木村さんお願いします。放送席そして会場の皆さん、優勝インタビューです。見事優勝しました昭和学院の鈴木親光コーチです。おめでとうございます。ありがとうございます。今の気持ちを聞かせてください。ほっとしております。もうコーチ声が枯れてらっしゃいますね。そうですね、もうちょっと選手が頑張ってくれると声が出なくて済んだんですけども、一生懸命応援しました。苦しい時間もあったかと思いますが、今日の展開どのように振り返りますか？前半はうまくこう流れよく進められたんですけども、後半3クオーター目にやっぱりちょっと落ち着いてしまった部分があるので、そこが、これからの課題とも言えると思います。ただ11年連続の優勝です。この強さどこから来ているんでしょうか？選手が日々練習を頑張ってくれるからだと思います。さあ、ウィンターカップではどんな戦いを見せてくれますか？夏の悔しさを、冬にぶつけたいと思いますので、全力で戦ってまいりたいと思います。期待しています。ありがとうございました。続いて星杏璃選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。今率直にどんな気持ちですか？勝ててよかったです。今日はどんなところが良かったですか？最初の 1,2 ピリの入りは良かったんですけど、良かったです。星選手から見て今年のチームどんなチームですか？みんなで点数を取ってリバウンドも頑張って全員でやっていくっていうチームです。ではウィンターカップへの意気込みを聞かせてください。ウィンターカップでは全国制覇を目指して夏負けた悔しさを晴らせるように頑張ります。ありがとうございました。優勝しました昭和学院。